取引を行いましょう。仰せの通り。ご使用いただきありがとうございます。信長の王太子ウィズパークキット天皇山シナリオの聞いて編第14話ですね。ほんとここで、ガチンコでちょっとね、集めようと思ったんだけど、集めるも何も、秀吉、兵枯れてました。はい。なので、ここ行って、行きます。やっつけちゃいます、これをね。出陣します。うん。秀吉、ここにいるおかげで、兵が枯れちゃってるんですよ、7万。で、これ、うん。全然減ってないし、城の耐久も全然減ってないし、いいんじゃない？うん。即席でね、まあ作った割には意外とよく、できてるんじゃないのかなと思います。となると、これはもう、こいつはここでいいかな？出陣するぞ。で、ここら辺からも、5000ぐらいでいいかな。8000ぐらい。出陣するぞ。行くぞ。出陣するぞ。これ勝てると思ったのこいつ。まあまあいいか、進めていきます。みんな気合を入れろよ。みんな気合を入れろよ。これ勝てます。この志決して砕けはしない。この城もらい受ける。参ります。そのままこっち行こう。後に続け。で部分入場させておこう。部分入場ちょっといかにもちょっと兵が多すぎる。6000、あーじゃあ7000置いとこう。うん、3万4000ぐらいだったらちょっと当たる分には申し分ない量だね。勝ち戦だ。勝ち時を上げよう。で、こっちだね。続け。これどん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 秀吉さん兵減らしてますけど。こういう62日。モグラできるけど、モグラやらないで。報告します。これは他の場所行きます。ゲチよ。これのおかげで5万5000まで落ちましたよね。なので、これをもっと、参ります。こっちの方に向かわせます。進みます。で、これはもう9000いくつになって、帰りは帰ってくれたんで、したら、これだったらか、こいつが、こっち狙って、進め。でこれはもう帰ってきたんで、ほっといて、ここはまだ帰ってきたんで、進むぞ。これで帰れば2万は帰るはずの、3万ぐらいになるはずなんですよね。ストップ。あー当たっちゃった。で帰って3万6千ぐらいになったでしょ。参るぞ。これもさ、ここで当たればよかったんだけどさ、変なところで当たったからね。ここは当たれば勝てるね。うん、当たれば勝てる。ここね、進め。順天井パワーで勝てます。ここは4万9000できた。参ります。じゃあこれこっち行きます。進みます。まだ3万6000いるのか。行きます。厄介ですね。行こう。でこれこっち行こう。狂乱切れちゃう。出陣するぞ。
なんか帰ったね。じゃあこれ返そう。あ、返すのもったいないね。せっかく集めたのを当てようか。着くまで評論を持たない。出陣します。いい感じに減らすとこまでできたんだけどね。部分入場させよう。やっぱ先に攻め込まれたのが原因だね。待機せよ。報告いたします。ご命令を。兵糧買おうか。とりあえず証券進めるところだけ進めて、あとは兵糧を行いましょう。取引を行いましょう。ありがとうございました。3万か。これここに当てちゃおう。我に続け。当てて少しでも減らそう。でここは回収できない。ちょっと兵糧売ろう。取引を行いましょう。ちょっとだけで、ちょっとはすげえ量だったね。ちょっとはすごい量いっちゃったね。回収しよう。ここを攻め込まれそうな気がする。ただ、兵糧はこれ、4000か。まあいいでしょ、4000入れば。で、建築で、ここら辺ちょっと準建所建てとこうか。撤去で。かしこまりました。かしこまった。かしこまった。はい。はっ。で、とりあえずここにいよう。いて、ここで警備しておきます。で、すぐにこれ、できれば、あれ？なんか集まってくるじゃん。あ、そう。じゃあここで潰すよ。我に続け。これ5日でしょ？ 1万1000で。1万7000円で当たれるでしょう。あれ、なんで漏れちゃったの？なんで漏れちゃったの？意味わからない。意味がわからない。負けちゃった。まあ、兵糧節約でいいですね。これで兵糧間に合いそうなので、っていうか、またこれダメ。ここ行くのはいいんだけど、ここから持ってっちゃダメだよ。いないのか、兵が。武将がいないんだね。29日。2万3000。出陣するぞ。で、これは何日で継ぐ？
34日。まあいいでしょう。報告いたします。評定を執り行う。評論もギリギリだね。これにて評定を終えよう。提案強化。ご命令を。あと5日。もう商業進められないよね。取引を行いましょう。これでギリだと思うんだよね、多分。ギリギリ。で、あと1万。あと2万でしょ。2万でしょ。大丈夫だね。これで勝てるね。1万4000の3あれば勝てるでしょ、いくらなんでも。勝てないんですか。はい、わかりました。はい、2倍以上の兵力差があれば勝てるでしょ。これ勝てなかったら詐欺ですよ。ていうか、もうこれほっぽっといてもなんか、武将1人しかいないじゃん、これ。手動でやったら絶対勝てるよ。もしこれ負けたらちょっと怒るよ。なんてこった。は？お味方が討ち死にしました。ああ、兵糧切れなんだ。兵糧切れか。なるほど。でもこれあと5日でしょ。取り返せるよ。報告します。先月の収支です。ご命令を。畜生かよ、もう捕らえちゃったか。はい、ということで、あ、まだちょっと早いね。はい。もう疲れたから、あれかなと思って。もう終了しようかなって、まだちょっとね、全然早かったですね。はい、黒ハンも買っときます。ではね、ここ行きます。ガチャやりません。はい、ありがとうございます。これぞ我が部、我が力よ。はい、岡山取り返しました。では、分入場させます。この辺入れとこうか。取り返します。いやー、取られたの悔しいね。悔しかったね。お城ちゃんと作ったのにね。これ、兵糧が足りなかったってことですね。はい。ということで、じゃあ、講和しようかなと思いますけどね。かしこまった。5ヶ月なので多分講和してくれるでしょう。じゃあこれ返します。あ、3300でいいの？ああ、いいよいいよいいよ。あ、でももう、でもいいや、ダメだな。あれちゃいけない。報告いたします。ご命令を。交渉で。かしこまった。これで半年経ってるんで、講和はできます。で、本当はね、これ、あれなんだよね。攻めに行きたいんだよね。攻めに行きたいんだけど、
今攻めに行かないと、後々のきつくなっちゃうよね、これ。秀吉と、長宗我部同時に攻めなきゃなんないもんね。いいけど、行こうか。陣ぶれを出せ！大義は我らにあり！ここ4900。18000。2万持ってく。960体。4600。まあいいでしょ、こんな感じで。ここら辺の部隊いっぱい何回も持ってきてもらいましょう。志果たさずして、賞は終えられぬな。参戦。報告いたします。表情を執り行う。軍事と商業で。これにて表情を終えよう。これとかこっちだったら欲しいんだけどね。ロミは全然足りないね。常に劣勢なんだけどね。ここで、一番下って確かここら辺に行くと金銭が増えるんだよね、確かね。ゲチよ。中世大丈夫だね。商業も OK だね。じゃあ、兵糧を行いましょう。半分買っときます。まあ、半分だと、多分そんなに減らないですね、兵糧ね。進めていきましょう。みんな、よくやってくれたな。方位140日、これでゆっくりと。ゆっくりと待とうか。これでさ、行こう。面白くねさ、こうちょこちょこつつくとさ、我に続け、出てくるはずなんだけど、出てこないね。行こう。ああ、出てくる出てくる。釣れるじゃない。釣れないじゃない。参るぞ。出陣するぞ。来ないね。じゃあ一回ちょっと外そう。席外そう。一回席外して。我に続け。で、こっちに来ると、これで来るんじゃないの？来ないのかな？来ないね。先月の終始です。ゲチよ。もう少し引っ張り出したいんだよね。こんなんでさ、あれしたくない、当たりたくないからさ、一回本当に自分ちの領土に帰ろう。我に続け。はい、では兵糧半分買ってきます。取引を行いましょう。待機する。なんかお借り言えば絶対来るでしょ。出陣するぞ。近すぎて出てこないね。まあしょうがない、方位で。これさ、兵糧49日しか入らないけど、兵糧ないってことはないよね。さっきもらったばかりだもんね。じゃあ、こっちで、集めて、
よし、カスト。志果たさずして賞は終えられぬな。報告いたします。ご命令を。あと何日？24日で、これはちょっと一回席外そう。一回離席して。進め。取引を行いましょう。ありがとうございました。外れればまた49日いけるでしょ。月に一回外れよ。まだもっとね、出してきてもらうと困るよね、ここでね。借りたいね。我らに負けても、恥じることはない。じゃあもう一回出そうか。出陣する。集まってこないかな。よし、集まってきた。はい、なんか黒田官兵衛のこれ、何のイベントかよくわかんないんですけどね。黒田官兵衛がすごくいい人ですよっていうのをね。先月の収支です。世間に知らしめるためのイベントっぽいような。表情を取これにて表情を終えよう。でもこのさっきの黒田さんのイベントね、誰もね答えてくれなかったんだよね。って言っても、まだわからないですけどね。誰か答えてくれる人いるかもしれないですけど。片付けない。ご命令を。まだその誰かが答えてくれるんじゃないのかなと思って発言した動画が上がってるかどうかよくわからないですけどね。はい。どの家で言ったのか忘れちゃったのでね。はい、では兵糧半分買っときます。取引を行いましょう。ありがとうございました。で、一回これ外れたのは良かったんだよね、確か。23日で19日一回外れよう。行こう。我に続け。行こう。我に続け。おお、こっちからなんか2万6000くらい来てくれる。いいんじゃないの？こっちから来てくれるんじゃあ、こっから。アタックチャンスできるね。で、そろそろいい感じになってきたから、一気にアタックかけても良さそうな感じにするね。ここはまず一部隊こっちに行って、こっちは出てくるかもしれない。5000ぐらいかな。用意して、アタックチャンスして。で、ここには1000ぐらい。ここと、ここから行けば。で、ここから1部隊。5000ぐらいをもっとこっちへ向かえば、なんか行けそうだね。おいで。じゃあこれが当たったらかな。当たったら、ああ、ここ戻ってきちゃったね。大阪城完成しましたってことですね。はい、報告します。先月の収支です。ご命令を。はい、これは計算通りかどうかはですね、第15話にねなります。10話はこの辺で終了していきたいなと思います。ご視聴いただきありがとうございました。